はい、こんにちは、華道家の宮本理丈です。今日は生け花の正しい鑑賞の仕方というテーマでお話をさせていただきたいと思います。どうですかね、生け花を見る機会ってありますか？あまりないですかね。たまにですけど、いまだに駅の構内というか改札口の近くに飾ってあったりしませんか？あとご自宅に行けてる方がいらっしゃったり、本格的な話になると花展と言われて展覧会にお呼ばれする、そんな機会ももしかしたらあるかもしれませんし、会った方もいるかもしれません。ちょっとマナー的な話と、あとこうやって見たら楽しめるよっていうお話に分けてお話をさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。お花の鑑賞方法、まずはマナー編ということで解説させていただきたいと思います。ほぼほぼ人に会う時と一緒って思っていただければいいと思います。少し大切な方に会うのと同じっていう感覚でいていただくと分かりやすいと思うんですよね。やっちゃいけないことで、こう何歩きながらこうチラ見して素通りみたいなこと、特に花店なんか行った時にこういうの良くないですね。しっかり正面に立って静止する、これは大事ですね。人と会った時もやっぱり大事な人に会ったらこうね、用じゃなくてあ、こんにちはってやるでしょ止まってね、それと一緒です。なんでしっかり静止して拝見しましょうということですね。さらに丁寧になると、拝見させていただきますと、拝見させていただいてもよろしいでしょうかとか、そう言うと丁寧だと思います。服装についてよく聞かれることが多いですが、花店とかに呼ばれた時にね、これもだから同じですよね。少し大切にしている方に会いに行くときに短パン半袖で行くかというようなことと同じで、失礼のない服装であれば別に着物で行く必要はないですし、しっかりした格好で行っていただければいいと思います。こうやって言うとなんかすごい堅苦しくなりますけどね、いわゆるお花に限った話じゃなくて、礼儀作法みたいなことだと思って、あんまり肩肘は張る必要ないので、そこら辺覚えておいていただくといいのかなと思います。じゃあ続いて、見どころ編ということでどういうところを見ると面白いのかというのをちょっと解説させていただきたいと思います。まずは生け花が古典なのか現代なのかってことですね。意味わかります？文脈的にはわかります。ただ生け花の古典ってどこなんだろうっていう日本語に現代文と古文がありますよね。それって日本人の人はわかりますよね、はい、このなんか古文ってこういうなんか古い言い方とかね、それと同じで生け花にもあると、550年ぐらい歴史があるわけですから、昔生けられていた生け花と最近生けるようになった生け花があると。ただこれ最近っていうのは騙されちゃいけなくて、その最近の現代化現代花と言われているものでも100年ぐらいの歴史があると。とその前、簡単に言うと古典の生け花は足元が一つになって、これは花瓶に生けられてますけど、これはなってるとは言えないんですよ実は古典の生け花に比べるとね。ちょっと写真ご紹介しますけど、立花と言われているもの、足元一つになってますよね。そして、私もよく生ける生花と言われるもの、これも必ず足を一つにするのが、決まりになっています。この写真もそうだと思います。ですからポイントとしては足元を見るっていうことです。それによってこの生け花が古典の生け花なのか現代の生け花なのかっていうのが分かります。それだけでも一つね、注目するポイントに値するんじゃないかなと思うので、ぜひチェックしてみてください。その古典と現代のこの境目に何があったかっていうと、道具が発明があったわけですよね。何だと思います？話題的に剣山とか。そうなんです。剣山とか、あと尻尾と言われる花を止める器具ですよね、ができたと。江戸時代にはさすがにあれはなかったと。それで止めるととても簡単にお花を止めることができますよね。そういう生け花を、森花と呼ぶことが多いですけど、水盤と言われるお皿型の花器に花止め、剣山や尻尾などを置いていける生け花、それを森花と呼んでいます。なのでこれは生け花はどう止まっているのか、これ剣山で止まってるんだと、止め方を見るのも注目していただくと面白いんではないかと思います。もちろん古典の生け花でも
足元を一つにするってとてもすごい技術が必要です。まああまり覗くの良くないとかって言われてますけど、口もあの覗いていただいて、コミという枝をこう Y 字に裂いて止める止め方であったり、他の止め方もあります。この Y 字のかけ方も流派によって変わってたりします。ぜひチェックしていただくと面白いかなと思います。そしてちょっとテクニック的なことですね。びっくりするぐらいありえない方向に曲がってたりすることがあります。そこがどうなってるのかと、こう溜めるといって枝を溜めるわけですけど、溜め方もいろいろな溜め方があると。以前私も紹介しましたけど、くさび溜めと言われている、こうくさびを枝にこう差し込んで溜めるとかね、流派によってはインパクトドライバーでネジ打ち込んでるところもあったりしますけどねまあそういうのもね、ちょっとよく見てみるとあの分かったりするので、見てみると面白いかなと思います。あともう一つ、現代のいけばなの中でもさらにこう斬新の中で斬新を極めている、さらにモダンないけばな、いけばなと言えるのかというような、例えば根っこを逆さまにいけたり、また植物以外の素材を使ったりみたいな現代アート的なね作品もあったりします。これはね感じるしかないですねなかなか難しいですけどね、そういう生け花もありますので、その、まあ、違いを見ていただくのも面白いんじゃないかなと思います。あとはちょっとこういう種類とか技術とかそういうこと以外のちょっとお話をしたいと思いますけど、まあ、単純にこの花なんだろうってことですよね。わかります？まあ、これ答えられたらね、それもそれでなんかクイズみたいで楽しいんですけど、花店とか催し物によってはね、ここにねちょっと小さい紙かなんか置いてあって、花材が親切に書いてくれる時もありますとか、最近あれ知ってます？スマホでこう撮ると花の種類がわかるんですよねやったことある？うちの親が入れろと言われて入れました。 Google レンズとかっていうんですかね、はい、とかこう撮ると、あ、やってみますか。新しい生け花の楽しみ方になりえますよね。じゃあ Google レンズの使い方ね、ちょっとやってみましょう。これね便利ですよね。このレンズってのがありますね。でこのカメラで検索、シャッターボタンをタップして検索すると、このお花は芍薬ですよってスマホが教えてくれると。素晴らしいですね。合ってます。これ今度この小さいお花ね、もちろん僕は知ってますよ。検索、これはそう花葉マサジって言うんですね。僕は日本名初めて知りました。いつもスターチスって呼んでますけど、スターチスの日本名はって書いてありますよね。すごい合ってます。なかなか精度高いですね。じゃあ次、最後この3種類目の枝の名前いきましょう。あ、そうなんか日本名がこれ優先的に出ますね。コバノズイナ、別名ヒメリョウブ、アメリカ、そうヒメリョウブって私呼んでますけどね。ヒメリョウブでこう流通してるというかね、すごい合ってます。精度高いですね。3分の3、これは使えます。これ竹政さん撮ったらどうなんだろう。カメラマンみたいな感じなんだ。そうかそうか、機材も一緒に入ってたからね。すごいですねこれ、精度が。山登りとか行く人が多分よく使って、この花なんだろうってなるじゃないですか。使ったりしてますよね。花店に使えますね。やっぱりね、いけばな界もね、テクノロジーね使っていかないとね。使うとやっぱ楽しさの幅も広がるしね。話してて発見になりました私も。最後、いけばなとはいえ花だけじゃないと。花器、器ね、器、これが例えば陶器なのか鉄なのか、それとも塗り物なのか、まあ、焼き物でいうと何焼きなのかとかってねことにもなるわけですよ。いけるかな懲りずにこれはちょっと、これ今花瓶を取ったんですけど、検索結果大根これ大根に見えちゃったか。青首の感じなんですかね。そうなんですね、大根になっちゃったと。まあ、こういう、まあ、エラーもありますけどね。花器が何なのか、そしてこれは花台、お花の台って書いて花台と呼ばれているものですね。花台が何なのか、これが少し高さありますよね。これを花台と呼んだりして、こういう平べったいもの、これは敷板と呼んだりしますね。ものが何なのかとか、どういうお道具を使ってるかとか、そういうのもね実は見どころになってきます。ぜひそんな観点でも見ていただいて、あとその花器全体のバランスですよね。花台、花器、お花のバランス、わからないなりにもね
見ていただきながら感じ取ってもらうといいんじゃないかなと思います。はい、今日はいけばなの正しい鑑賞の仕方というテーマでお話をさせていただきました。 Google レンズはいいですね。本当になんか100倍楽しくなるんじゃないかと思います。またね、簡単なちょっとマナー的なこともお話しましたけどね、そこら辺もね、押さえていただきながら楽しんでいただければいいんじゃないかなと思います。はい、今日はこれで終わりたいと思います。